はい、こんにちは、テッシーです。今回はラ・フランスのコンポートを作ろうと思って動画にしています。で、今回、前回作ったレモンスカッシュの原液もちょっと使うんですけれども、概要欄にメニューは通常のものを載せておきますので、そちらを参照してみてください。では、スタート。
Whoop.